はい、おはようございます。ケツ&カマトと申します。最近はコロナがちょっと収まって、介護施設なんかの訪問にね、大変忙しい毎日を過ごしています。今日はね、ポップスを5曲ほどやらさせていただきます。よろしくお願いします。はい、いつもね、介護施設では、昭和の懐かしい演歌ばっかりやっていまして、ちょっとね、新しい曲はなかなかちょっとまだ練習不足ですが、今日はね、皆さんとちょっとね、歌っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ではまず1曲目、女性アイドルグループ、皆さん AKB48 の楽曲、NHK のね、連続テレビ小説の朝が来た、はい、の主題歌、365日の紙飛行機、はい、はい、朝の空を見上げて、今日という一日が笑顔でいられるように、そっとお願いした。時には雨も降って、涙も溢れるけど、思い通りにならない日は明日頑張ろう。ずっと見てる夢は私がもう一人いて、やりたいこと好きなように自由にできる夢。人生は紙飛行機、願い乗せて飛んでゆくよ。風の中を力の限り、ただ進むだけ。その距離を競うより、どう飛んだか、どこを飛んだのか、それが一番大切なんだ。さあ心のままに、365日。星はいくつ見えるか、何も見えない夜か、元気が出ない、そんな時は誰かと話そう。人は思うよりも一人ぼっちじゃないんだ。すぐそばの優しさに気づかずにいるだけ。人生は紙飛行機、愛を乗せて飛んでくるよ。自信持って広げる羽を、みんなが見上げる。折り方を知らなくても、いつの間にか飛ばせるようになる。それが希望推進力だ。ああ楽しくやろう、365日。飛んで行け、飛んでみよう、飛んで行け、飛んでみよう、飛んで行け、飛んでみよう。はい、ありがとうございました。次の曲はですね、荒井由実さんが作詞作曲された昭和56年のお歌なんですけど、昭和56年に石川ひとみさん、皆さんがカバーシングルが発売になったお歌
待ち伏せ。石川ひとみさんがね、の曲の中で大ヒット曲になった待ち伏せ、よろしくお願いします。やっぱ違う気を持ちた人なのね。お待ちくださいね。夕暮れの街角覗いた喫茶店、微笑み見つめ合う見覚えある二人、あの子が急になぜか綺麗になったのは、あなたとこんな風に会っているからなのね。好きだったのよあなた、胸の奥でずっと、もうすぐ私きっとあなたを振り向かせる、気のないそぶりして仲間に加わった。テーブルを挟んであなたを熱く見た。あの子が振られたと噂に聞いたけど、私は自分から取ったりしない。普通の人がくれたラブを合わせたり、偶然を装い帰り道で待つわ。好きだったのよあなた、胸の奥でずっと、もうすぐ私きっとあなたを振り向かせる。好きだったのよあなた、胸の奥でずっと、もうすぐ私きっとあなたを振り向かせる、あなたを振り向かせる。ありがとうございます。では、次の曲はちょっと古いんですけど、昭和38年の発売、その年にね発表された船木和夫さんの高校3年生、あずさみちおさんのこんにちは赤ちゃん、坂本九さんの見上げて夜の星よと並ぶ大ヒット曲になりました。ザ・ピーナッツさんの恋のバカンス。はい、わかるわかるわかる。ため息の出るようなあなたの口づけに、甘い恋を夢見る乙女心よ、銀色に
上で裸で恋をしよう人形のようにに焼けた頬寄せてささやいた約束は二人だけの姫ごとため息が出ちゃうあら恋の喜びにバラ色の月日よ初めてあなたを見た恋のバカンス胃に焼けた頬寄せてささやいた約束は二人だけの姫ごとため息が出ちゃうあら恋の喜びにバラ色の月日よ初めてあなたを恋のバカンス。はい、ありがとうございました。はい、では、続きましての曲は、昭和47年に日本テレビ系列で放映された学園ドラマの主題歌飛び出せ青春の主題歌で、太陽が暮れた季節、フォークグループ赤い三角行事の、ね、代表曲です。何を今見つめているの若い悲しみに濡れた瞳で逃げてゆく白い鳩それとも愛君も今日からは僕らの仲間飛び出そう青空の下へ君は何を今待ち続けるの街の片隅で膝を抱えて届かないあの手紙別れた夢君も今日からは僕らの仲間飛び込もう青春の海へ青春は太陽がくれた季節君も今日からは僕らの仲間燃やそうよ二度とない日々を燃やそうよ二度とない日々をになりました。
子さん、木杉隆夫さん作曲の大橋純子さんのお歌、昭和16年にレコードが発売されました、シェットロマンス。この曲を聴くと、こう深く読むようなちょっと感動的なところがあるんですけども、でも決して、明け透けにね、セクシーではなくて、大人のね、女性の絹のようなしなやかでチャーミングな曲になっているかと思います。初めからいきます。ありがとうございました。